ただきます。6時まで、お風呂も日帰り入浴6時で、外の話。そうそう、6時まで。6時、夕方。早いね。そうね、だから早めに行かないと。今日行かんけど。ここ撮ってるね。さっきずっとつけっぱで外でしたし、一回止めたけど。なんかおしゃれな感じだ。これ右？そうだね。で階段のところでしょ。そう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 。説明してくれてて、誰にさせるじゃん。疲れる。申し訳ない。場所決まってたらそこだけやってもらえればいいな。ここだっけ？そうそう。あっちじゃないよ。違う、あっちはいけない。トイレはあそこ？こことここが洗うところで、なんかトイレの電気はこう紐でなんか引く、こうカッチンカッチンってなんか星が綺麗に見えるところらしくて、なるべく場内を暗くしてるんだって。今日はまあ無理か。こうだよね。そうだね。まあまあ雪あるよね。全然いいんじゃないですか。じゃあいいね。待てること考えた方がいい。こう頭入って、後ろから。それともバックから入った方が早いか。どうだ。結構広いよね。全然雪あるじゃん。
全然雪ある。うんそうだね、うんまだ降る可能性もあるしね。うん、ちょっとね今日も降る予報っぽい。いや楽だわ。楽だね。ね初雪の、ドッグフリーを、そうだね、雪はそうだね。もうちゃんおいで。いいな。もうちゃん。おい、一応ちゃんと避けてくもん。お来た。帰り。かわいい。うさぎみたい。見える見える。見える見える。ぐるっとね。もうおいで。おいで。なんでそこ通んない？道作ったのでせっかく。行くよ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 。いい？行くよ行くよ。でも食べちゃうんだね。全然設営しないじゃん。出ないように。
こんちゃんが中に入ろうとしないんだけど。いいのかな。いいのこんちゃん、寒くないの。いいの。そのまま行けたら行っちゃっても。これでしょ。今すでにもうこれがついてんだよね、この。そうそう。ちょっと見るそう。と。なんか来た。お、あ、このビニールの。そう、これがないと雪の中にズボって埋まっちゃう。いや、これでしょ。そう、埋まっちゃうんだけど、でプラスアイなんだよね。で、これをつけてるんだけど、そうこの丸いのが、そう、なんつうの、繊維質だから、そうそうそう。雪が超くっついちゃうんだよね。そうなのでいつも蹴って取るっていう。そう、じゃあこれが抜けちゃうの、くっついて。あで、抜けた状態で、また座ると、ズボって入っちゃうっていう繰り返し。あ、そのままいければいいんだけどね。あ、ちょっとなんか壊れそう。壊れそう。ダメ。ダメか。いや、あ、ダメじゃん。あっちは行くけど、こっちダメそう。ダメだね。ダメだね。そのままいければいいんだけどな。もうさ、逆、なんか、もう無理やり。あれだよ、いいよ、いける。いける。あ、いいじゃん、いいじゃん。なんだっけ、黒を洗えばよかったのね。うん。白だ。そうね。ダサい。まあ、100円なんで。何。雪の時だけだしね。うん。でも雪の時じゃなくても使えんじゃないの、この方。あれ、氷結4本しかなかった。最悪外出て行っても大丈夫なんだ。嬉しいね。朝のトイレ特徴だとか。うん。戻ってくる。うんちがね。ああ。そうそう。ニラの皮作ろうと思ったけどめんどくさくなってやめちゃった。ニラの皮？なんかさ、ニラでさ、こう綺麗に並べてさ、あ真ん中に。あ、あるね。そう、でやろうと思ったんだけど。そう。いやと思って。裏でいい？表でいい？お食べなさい。はい、いただきます。寄せましょうか。お願いします。7時だからまだワンちゃんのご飯じゃない。あ、もうちゃんも来た。
ちゃん暑いかなちょっとな。暑い。まあまあまだいいけど。ちゃんぽんの方がちょっとね。少なめで。はい。はい、いただきます。これおしんこ。ちょっとおしんこ借りていいですか。ちょっとやけどするし。暑いね。暑いよね。今日なんかでもうやられちゃってるからさ。あ、そうなの？うん。やけど済み。うん、やけど済みなんで。これさ、うん。鷹の爪とかなかったっけ？入ってる。あ、入ってんだっけ？最初に。うん。最初に。ふりかけ式のやつでなんか一回忘れた時あったじゃない。あーっつっ最初にニンニクのチップスと鷹の爪のやつを入れてある。お水飲めてるかな？大丈夫？て。あるから大丈夫。後でまた着せるからいいですよ。ぐるぐるポイってこっちにぐるぐるポイってやっててください。あ、ダメダメ。トイレ行く方は適当にゴリゴリ行きたくなったらいいよ。行ってください。もーちゃん大丈夫？あ、いける。じゃあ、うんちだけ。誰かある？うん。よいしょ。一回火止めたから。いける？よいしょ。はい、熱い。熱い熱い。寒さは大丈夫だね。うん、震えてないし。